副賞だって。こんにちは。お昼ニュースをお伝えします。アメリカのバイデン大統領と中国の習近平国家主席は1年ぶりに会談し、不測の事態による衝突を避けるため軍同士の対話こんにちは。こっちでいいですか。大盛りか普通盛りだけ聞かせて。あ、普通でいいです。どうもありがとうございました。どうも。